ご意見いかがですか。ヒロミュージカス講師のヒロです。今回はレガート奏法におけるナンバーシステムというお話をしてみたいと思います。まずバーッと弾いたのがあるんですけれども、これは C メジャースケールのブロークンポジションというものを弾きました。これまあ皆さんねよく知ってるかなと思います。各弦に対して音が3つですね。まず弾いてみますね。3つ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 ですね。これとっても弾きやすいんですよね。これよく使われます。それでこれを今回ナンバーシステムというものを使ってお話をしてみたいなと思うわけです。今回は1-3-1-3-1-3というものを使います。この1-3という話なんですけれども、各弦にね数字を当てはめるんです。何かというと6弦 GAB と弾いたんですけれども、3つ弾くんじゃなくて音1個、この場合 A の音を弾きます。次5弦 CDE 3つですね。次4弦は FGA なんですけれども、 G 音一つだけ弾きます。一つですよ。次もう分かりますよね。3弦で BCD 音3つです。2弦で音一つ F だけ弾きます。そして1弦 ABC と弾くわけです。この話をまとめると、音一つ3つ一つ3つ一つ3つという風になるわけですね。だから1-3-1-3-1-3ということになったわけです。ゆっくり弾いてみましょうね。こうすることによってまた新しいフレーズが思いつくんじゃないかなということですね。せっかくですからちょっとメトロノームに合わせて弾いてみたいと思います。いきますよ。ショー1ラスト。こんな風にして新しいフレーズを展開していきたいと思います。そしたら今一つ終わりましたね。隣行きましょう。隣、ここで C メジャースケール、しかもブロークンポジション、これは ですね。これ結構まあ皆さんね、ギター中級者ぐらいになると皆さんこう弾くんじゃないかなと思うんですけれども、ここに先ほど言ったナンバーシステムを当てはめていきましょう。最初6弦は G の音1つです。5弦は3つですので BCD ですね。次4弦は F です。音1つですよ。3弦 ABC 音3つです。2弦は音1つですので E を選択します。そして最後1弦はですね、 GAB になります。ゆっくり弾いてみますね。こんな感じになります。それではこれをまずちょっとねメトロノームに合わせてみたいと思います。いきますよ。こんな感じになるわけですね。それでせっかくちょっとこのナンバーシステムを覚えたので、ここにレガート奏法でよく使われるフレーズがあるので、それを当てはめてみたいと思います。レガート奏法でこんな感じですね。こんな、これよく使われるんですね。ですのでこのフレーズを1-3-1-3に当てはめます。これがこんな感じになります。要するに3のところにそのレガート奏法で使われるフレーズを入れるわけですね。ね。というわけでこれをメトロノームに合わせてやってみましょう。これかっこいいですよね。1-2-3-4-3-3-4-3-3-4-3-3-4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 -3-
えてみるといいんじゃないかなということですね。それでは今日のラスト3つ目いってみたいと思います。ここですね、6弦の C のところでブロークンポジションをまず弾いてみます。このように音3つにまずなりますね。そしてこれをナンバーシステム1、3、1、3、1、3当てはめていきますよ。最初の音を B にします。6弦は B です。5弦は音3つ、 D、E、F ですね。次4弦は A の音1つです。次3弦は3つですので、そのまま C、D、E を弾いてあげてください。そして2弦ちょっと難しいですよね。 G 音1つです。そして最後1弦は B、C、D と弾きます。ゆっくり弾いてみたいと思います。いきますよ。こんな感じですね。ちょっと変わった感じになってるの分かりますかね。面白いですよね。さあそれではまずこれメトロノームに合わせてみましょう。いきますよ。ワン1、2、3。こんな感じですね。それではこの3つ目、実はねこれサードポジションって言うんですけれども、サードポジションのところでもちょっと新しいレガート奏法を使ったフレーズいってみたいと思いますよ。そんなに難しくないです。何かというと、さっきから6弦のフレーズが全部始まってるんですよね。ですので1弦から始めてみたいと思います。ですので今やったフレーズをと、まあ1弦から行って戻ってくるだけなんですけど、これがメトロノームに合わせると少しリズムが変わるんでね、それが面白いということですね。これをメトロノームに合わせてみましょう。いきますよ。1、2、3、4。いかがだったでしょうか。こんな感じでナンバーシステムとレガート奏法を当てはめるとまた新しいソロが弾けたりしますのでね、ぜひトライしてみてください。今回はレガート奏法を使ってナンバーシステムを話してみました。実はもう分かると思いますけど、1313なんていうのは私が勝手に当てはめただけですので、1313ひっくり返して3131でもいいですよね。例えばこうね、3131ひっくり返してもいいですので、いろいろ考えられると思いますので、そんな風にして1414でもいいですね。1212なんていうのだったら、あのティム・ミラーとかがよくやってますね。こういうのを皆さん独自に当てはめてみるとまた面白いんじゃないかなと思います。今回は3つやりましたので、次回また機会があればここもう少しねお話してみたいと思います。ということでレガート奏法におけるナンバーシステムのお話でした。See you next time! Bye bye!